皆さんこんにちは。今回はプラスチックホックを商品に取り付けるとき、その時には機械で取り付けます。その機械に対してメンテナンスやアフターフォローの体制についてご説明します。当社ではメンテナンス体制をしておりまして、日本ではこの大阪本社から日本各地全国に対して対応しております。で、中国、ここでの生産が一番多いんですけども、中国では上海、青島、広州、夏目省、南通、天津、諸城にそれぞれメンテナンスの担当者を置いて、皆様からご要望があった際にはすぐにその縫製工場、工場まで飛んでいって、機械のホック取り付け機械のメンテナンスを実施しています。やはり我々の商品はきちっとした形でお客様のものに取り付いて初めて機能するものです。ですから我々のメンテナンスがしっかりして、またアフターフォローがしっかりして、それによってお客様にも安心してお使いいただける、そのような体制を敷いております。また最近ではホーチミン、ベトナムのホーチミンにもメンテナンスセンターを置いています。ここからはベトナムはもちろん、カンボジア、ミャンマー、その他の東南アジアの地域にもメンテナンスサービス、アフターフォローサービスを実施しています。ぜひ安心して私たちのプラスチックホックをお使いください。